昨日のクイズの答え。まあ、何々みたいだねっていう言い方で、ルックスやサウンズやシームズとかね、まあ、さらにアピアとかも知ってるんだったら素晴らしいですよね。みたいっていう言い方は知ってると。ネイティブは間違いないんで、ネイティブが喋った英語に関しては、ああ、なんか雪が降るみたいだねって言ってるなってなんとなくわかるから OK なんですけど、じゃあっていうんで自分が、なんかじゃあ、明日は晴れるみたいだよってこう言いたいときに、例えば、It seems to be fine tomorrow。間違ってます。だから、ちゃんと言えてないと、すごくネイティブの耳には変な英語って響くわけよ。なので、セイムズせっかく知ってても、正しい言い方を知らないと、これは間違いになってしまいます。彼は今忙しいみたいですね。だって A、B 間違えてしまうとですね、そんな英語ないよって言われちゃいます。まあ、この辺しっかり日曜日に抑えましょうね。ってことで、今日の問題。頑張ってください。